では、次の曲はですね、りょうさんお願いします。次の曲は坂本九さんの幻の名曲「心の瞳」。この曲はレコーディングはされてたんですが、テレビで歌われることなく飛行機事故で亡くなってしまったんですね。でその坂本九さんの葬儀の時にその奥様が、歌って九さんの、歌を流しながら娘さんはピアノを弾く、そういう葬儀が執り行われたんですね。それをケーナーパンバージョンで、やります。お聴きください。取れた。ごめんなさい、なんか喋られたんですね。去年初めてケーナハンで、出させていただいたんですけれども、関西つながりでトリコさんね、のご縁で出させていただいたわけです。関西チーム第2組へね、頑張りたいと思います。はい、それでは心の瞳にください。「
なんか先ほどちょっとりょうさんがお聞きしたら、今回この曲はねりょうさんのリクエストということで、練習したんですけど、なんか家族愛、ご家族の皆さんの愛の歌詞らしいんです。またもしでしたら、ネットで歌詞を調べていただけたらどうかなと思います。ありがとうございました。では次はボリビアの曲で、往年の曲です。ロス・デ・カナダの曲で「スワパタ・ムジョシート」を演奏したいと思います。どうぞお聴きください。ごめん、すみません、すごいミスをしました。ケーナを間違えました。C 管ですけど、K 管を打ちました。はい、じゃあはい、ありがとうございます。なんか今気づいたんですけど、手拍子できる曲少ないですね。ありがとうございます。では最後にですね、コロコリと思います。これからもちょっと時々はケーナのファンであちこち出たいななんて思ったりなんかしています。はい、また、はい、行きます。はい、それではコロコリと、はい、今日はどうもありがとうございました。